皆さんおはこんばんにちはうぷ主です。レイムです。マリサだぜ。今日も京都手未払いマインクラフトやっていくよ。今日は何をって露天掘りよね。もちろん、みんなが大好き露天掘りだよ。レイムさん。はい。何が好き？チョコミント、よりも、ね。ぼり。そっかそんなに露天掘りが好きなのか。いやいや今のはウプ主が勝手に言っただけでしょ。ちゃんと適応しやがって。これで今回の露天掘りをなくせると思ったんだが。露天掘りへの執念を舐めないでいただきたい。僕は暇さえあれば露天掘りするし、嬉しいことがあったら露天掘りするし、辛いこと、悲しいこと、ストレスがあったら露天掘りするんだからね。何がウプ主をそこまでかき立てるのか。もっと有益なことに使えよ。ストレスを消費させるのはかなり重要なんだよ。クロックアップ。それでストレス発散できてるならまだいいのかしらね。それを私たちに強要してるのはどうなのかと思うけどな。さて雲行きが怪しくなったので、無言タイム突入。
ロックオーバー。無言タイム終了だぜ。上り下りの時間が長いわね。何かいい方法があるか考えてるし、今度調べてみるよ。それじゃあ今回はここまで。見てくれてありがとうございました。また次の動画で会おうぜ。それじゃあ、またね。